コスンとボールを当てていった柳田、これも落ちた、ヒットだ。2番ランナーがホームへ帰ってきます。また1点追加、打者一巡、柳田のタイムリーヒットが生まれました。5点目です。最後うまく当てていった柳田、スプリット、ちょっとね、一番甘く抜けましたけど、ちょっとフォーク多分押しすぎですよね、はい、下地もそう願ってると思いますね。先ほどはうまく、これもうまく当てていきました。ライトの右へ、フェアです、フェア。柳田一気にスピード上げて二塁へ、最後はスピード緩めてツーベース、カンニングのツーベースです。先ほども軽く当ててタイムリーヒットを演出しましたが、今度はライト右へ、伝えながらもよく片手で最後当てていきました。コンパクトなんかみんな対応してきますね。そうですね、これもフォークじゃないですか、レフトへ歓声を加えます。レフトがもう向こうが見上げて逆方向ホームラン、柳田追加点の一発、柳田の一発で場内が一気にまた沸きました。柳田今シーズン第16号の一発です。最良点の後はホームランという形で栗原、柳田に一発が飛び出しています。8対0です。ここを高め逃げるような防御でした。今のはそうですね、さすがその、まあ、逆方向にねこれだけの飛距離を乗るというところ、まあ、その辺は聞いたらしいですよね。まあ、これがチーム10本目のヒットに目標になりまして、5試合ぶりの2桁